皆さんこんにちは、コーヒー侍です。2021年も、まあ、いよいよね年の瀬ということで、早いですね1年間。今年もねいろいろあったなと思いまして、今日はですね、この1年振り返ってみて、まあ、どうだったかなというのをねちょっと自分でまた語りをやろうかなと思いました。まあ、よろしければねお付き合いください。それでは皆様ご唱和ください。コーヒーは自由だ。行ってみよう。はい、ということで2021年総括ということで、まあ、コーヒーで一杯飲みながらのんびりやりたいと思うんですけども、いやー2021年もねほんといろいろと道具に触れ合うことができまして、本当に楽しかったですね。いろいろと今年はなんかこう挑戦した年でもあったなというような、まあ、思い出があるんですけども、皆様いかがだったでしょうか。2021年はまたね来年も、まあ本当ね今コロナで大変なもう時期がずっと続いているので、なんかね早くそういったコロナというものが、まあ、なくなっていくといいなというのは思うんですけどね。また来年もね頑張っていきたいですね。いや今年ねなんかコーヒー道具としては、まあ、やっぱりそのタイムモアっていうねあのコーヒーミルはいろいろやっぱ出てきましたよね。まあ、電動ミルも出てきました。タイムモア GO とかね出てきましたけど、まあ、あと C2 というのね、コスパが抜群のミルに関しても刃が急に変わったりとかね、まあ、なんかいろいろ振り回されたって言っちゃあれですけどねまあそういったこともありました。またね僕の大好きなあのビアレッティなんかも、まあ、あのついこの間ねこのビアレッティジャパンの方にお邪魔させていただいて、プレミア公開でねもう歴史から、まあ、何からいろいろとやらせていただきました。あの3社コラボでね、まあ、それもね結構初めての、まあ、今年になって初めての何でしょう、それも結局今まであんまりね僕の動画でやってこなかったことかなというふうには思いました。あとねそれに関連しまして今年は本当コラボというのを初めてやらせていただいて、まあ、嬉しかったですよね。クラッシュコーヒーさん、僕さんからね声かけていただいて、まあ、初めてやってみたんですけど、本当いろんなコーヒー系の方々と知り合うことができまして、それもねすごい面白かったなっていうふうに思いました。まあ、いろいろスピンがねそれぞれこうなんかやり方があっていいですよね、そういうのね。まあ、コーヒーは自由だっていつも言うんですけど、やっぱそれぞれにこう主張すべきものがあり、お互いを、まあ、尊重し合えるっていうのはね、そういうのが僕すごい好きだなというふうに思っております。いやクラッシュコーヒーさんねありがとうございました。あとバリスタ岡崎さんもねお疲れ様でございます。あとね、メーテルコーヒーさんのメグさんもコラボさせていただきまして、本当ありがとうございました、メグさん。あとね僕もう一個コラボさせていただいて、元フォルダー5のねアキナさんともコラボさせていただきまして、コーヒーが好きだということでね、やらせていただきました。すごいね僕も貴重な経験でございましたね。すごい楽しかったです。アキナさんありがとうございました。まあ、あとねついこの間ですけど道具の話に戻りますけど、バルミューダのコーヒーメーカーですよね。僕の中では、まあ、僕実際やってはいないんですけど、ブースにねお邪魔していろいろ聞いてきたんですけど、まあ、コーヒーのそういった道具の世界では黒船的な、ね、感じのイメージですよね。全然異業種の、まあ、家電のなんかトースターが有名ですけど僕の中では、まあ、そういったメーカーさんがこういったコーヒーのメーカーを作るというね、ですごいなんかこだわり用のなんかね、なんですね、蒸気でやるとかね、新しい仕組みを持ってきたっていうのもね、またこれも僕の中では印象的な感じでしたね。それもねよろしければこの間 SCIJ で動画撮ってきましたので、ぜひそちらもねまだご覧になってない方ぜひご覧いただければと思います。ちなみに今日話す内容の動画に関しては概要欄の方でリンク貼っておきますので、ぜひねご興味ある方は見ていただけると嬉しいです。ちょっと戻りますけど、まあ、ビアレッティもねブリッカーとあとインダクションという IH 対応のもの、まあ、これも実は画期的だったんですよ。新型インダクションっていうのはね、特に今までねマキネッターの世界では IH って書かれていても
ヨーロッパの方では使えても日本ではね使えないっていうパターンが結構あったんですよ。やっぱね日本の IH の規格ってたくさんあるみたいなんですね。まあ、それをねその今年出たリアリティインダクションなんかはだいぶクリ 80% から 90% ぐらい、まあ、印象としてはクリアしたのかなというような感じで出てきましたので、まあ、これからねその IH というものが増えていく中で、まあ、マキネッタという、ね、ものも IH で使えることがねやっぱり必要になってくるのかなというふうに思いまして、それもね今年は画期的だったなというふうに思いましたね。あと YouTube で言えばそのショート機能っていうんですか僕なんか15秒とかで収めちゃったりするんですけど、まあ、1分以内でねこうショートで撮ってなんかやるっていうのもわあまたすごいの出てきたなっていうので何回かね僕もやらせていただきまして、まあ面白いですよねちょこっと撮るには、まあ、そういったことも今年はありました。まあ、あとなんといっても後半ですね、皆様にも本当ご心配をおかけしてしまったんですけど、初めて人生で初めて入院をしたというので、いやー本当に参りました。ついこの間の話なんですけどね、まあ、5キロ痩せて、まあ、おかげさまでというかおかげさまでってなんですけどねまあそういったこともありました。まあその時もねいろいろ今までのことを思いなんか返したりとか考えさせられますよね。やっぱ健康を崩すと人っていろいろ考えさせられるんだなといった、まあ、そういった感じのことも、まあ、経験をしましたですね。その中でなんか思いついた、まあ、その後、まあ、ちょっとやってみようかなと思った新しい動画の撮り方とかね、それもやってみました。アフレコでねやってみた回があるんですけど、まあ、それもねよかったらちょっと前にやってますのでぜひご覧いただければと。あれもねちょっと今後続けていきたいなというね感じで思っております。まあそんなこんなでですね、本当に今年1年本当に皆様ありがとうございました。皆様にね本当支えられてるなっていうのは本当身に染みました今年の1年なのでね、ぜひ来年もどうぞよろしくお願いいたします。そしてね、まあもう年の瀬ということで、まあ、本当皆様どうぞ良いお年をお迎えくださいませ。来年もどうぞコーヒー侍よろしくお願いいたします。では最後ね、まあ、一本締めというか僕の最近の口癖になっている言葉で締めくくりたいと思います。それでは皆様ご唱和ください。コーヒーは自由だ。良いお年をお迎えください。バイバーイ。